鈴細コは、ガガイモかカモメズル族の多年草。地表から、まっすぐに立ち上がる草で、高さは40から100センチメートル程度。葉は、長さ7から9センチメートル、幅5から15ミリメートルの皮芯型で耐性、斜め上に向かって伸びる。葉にはやや厚みがあって、艶がある。花期は6から7月頃。茎の上部の溶液から、殻が出て。 その先に周3上に花錠を出し、計1センチメートル程度の緑茶色の星型の花が、つく。花弁はほぼ水平に開けでする。花が終わると、計7ミリメートル、長さ5から7センチメートル程度の、ガガイモが特有の袋花をつける。稀に家系に対し二股状に袋花がつく。秋に袋花が割れ、しゅがみをつけた種子が弾ける。北海道、本州、四国、 九州の山地や平地の草原に稀に見られる。その姿は、千賀屋の草原などではその葉と紛れやすい。なお、この属の植物の多くは、鶴植物であり、一部に直立する草があるが、日本産のものでは、他のものは幅広い葉を持ち、いかにも創子用植物です。という顔をしているのに対して、この種はよく見ればちゃんとこの属の特徴を示すものの、 ちょっと実には細長い茎と葉が上に伸びる点、異彩を放っている。蒸気のように野外ではなかなか目につきにくく、花や実がついた時は妙に目を引く不思議な植物である。純絶滅器具2007年8月レッドリスト。以前の環境省レッドデータブックでは絶滅器具、ル類。ありがとうございます。